今回は特別企画、甲賀新聞社所属、大井川守の突撃アーティストさん取材。というわけで今回はゲストに、今作の主題歌を担当してくださっているラムソワーズさんに来ていただきました。そして皆さん気づいている方もいらっしゃるかもしれませんが、今回はエンディング曲についても伺っていこうと思います。まずはエンディング曲のタイトルと前回同様どんな曲なのかを教えてください。今回、月影の鎖エンディングテーマ担当させてもらいました、かけりねです。よいしょ。はい、ですね、今回はこれはね、本当にまず第一にもうすごい作るの結構苦労した。産むのに、本当に絞り出した感がすごかったですね、今回。でも今回のテーマは、一番のテーマ、僕がこう作品を、いろいろとこう拝見させていただく中で感じたのは、やっぱ孤独ってのが、大きな一つのテーマだなって僕の中では思って、まずそこからこう作り上げていったんですけど、あまりちょっとこれはね、その語れないというか語りたくないというか、そういうところにまでちょっと僕の中ではこう行ってしまってて、なるほどね。そう行っちゃった。そうなんですよ。もう一番は、その私はきっとっていう言葉の中に込められたものをぜひ皆さんで探してほしいなというのは正直な気持ちなんで、なるほど、ね、皆さんに解釈はお任せしますよ、そういう感覚になってしまいますね。なるほどね。あまりこう語れない、じゃあ喋りたくないんだ。もう喋りたくないそこまで言う、言い過ぎじゃない。もうそれはねちょっとあれですけど、なんかでもすごく解釈の余地があるタイトルだなと思います。そうだね、そうだね。そこに落ち着いたね、結局最初は孤独で本当にこう書いてました。はい、そこからどんどんこう掘り下げていくと、どんどん深いところにこう陥ってしまって、はい、もう戻ってこれなくなっちゃった。戻ってこれなくで結果語りたくなくなってしまった、ね、語りたくなくなってしまったそんなとこ、正直な気持ちですね、それのね。でも確かに今まで作ってきたかけさんの楽曲の傾向として、やっぱタイトルがだいたい歌詞の中から付けられたものが多かったじゃないですか。確かに多いです。確かにそうだ。だから今回ね、全く、まあ、関係ないって言い方はあれですけども、本当にかけさんがみんなに解釈を任せられるようなタイトルが一番合ってると感じたってことですよね。はいはいはい、あ、そうだね。でもいいよね、聞く人一人一人がまた違った捉え方するっていうのね、また音楽のいいとこというか、ね、まあゲーム自体の解釈もね、きっと皆さんで違うと思います。もちろんそれあるね、本当になんかそういったものをね、膨らませられるいい楽曲なんじゃないかなと。はい、そう思っておりますが、皆さんどうでしょうか。あ、まだこれね、エンディングまであれですね、まだ皆さんたどり着いてないかもしれませんがね、はい、ぜひ最後までプレイしていただけると嬉しいです。はい、はい、ありがとうございます。それでは続いてこちらも前回同様、皆さんが曲に込めた思いやおすすめポイントを教えてください。全部です。全部？はい、あ、まあ、まあ、そうだね。サウンドも歌詞も、まあ、アレンジも、俺らの歌声も、コーラスとかも、全部、全部オールオブ、はい、終わり。結構今回のイントロすごいあのやるんじゃってて、あるんじゃね、あるんじゃあるじゃん、すごいね、ルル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 ル、まあ降りていくね、はいはい、うわーの部分とか、めっちゃあるじゃん、全然あるじゃん、こだわり、いろいろあります、いろいろあります、それを言ってほしいって言ってね、サビ前の転調とかも最高です。来たー、いいね、やったーって思った、あともう2コーラス目終わりの、あれです、一気にピアノのだけになるところとか、あーやったやった、いいぞ俺いいぞって思いながらずっと作ってました。気持ちよくなって、最後の盛り上がりもね、もうすごいですよ。一曲を通しても大変なことになるので、確かに、大変なこと、結構変わるよね、表情がいろいろ変わって、そうですね、表紙が変わったりとか、歌い応えもあるし、聴き応えもあると思うな、だいぶ、そうですね、やっぱ得意ですよね、かけさん、こういう曲作るの、なんかね、これが、そう、
そこで今回気づいたんだよね。タクヨウさんの作品に携わる時の俺の曲の作り方が普通じゃなくなるのよ。どういうこと？何言ってんの？いつもの俺の曲の作り方じゃなくなる。あ、音の選び方も、うん、なるほどね、もうなんか丸っきし変わって、うん、なんかね、一つのかけりねの音をなんか、ね、作ってもらえた感じがしてて。じゃあ なるほどね。何りねになってるの？タクいや、はっきり言うならちゃんと言ってよ。はっきり言え。すげえちっちゃい声で言うじゃん。はっきり言えよ、そこ。はくりねになっていると。はくりねですね。はくりねですよ。はい。になってますね。逆にどうですか？なんかちょっと短めで。なんかあります？なんかここみたいな。はくりねについてじゃなくて、ね。じゃなくて。おすすめポイント、はい。いやいや、もう結構全部言っちゃったじゃないですか。全部言っちゃったじゃん。うん、なんか皆さんが思うここみたいな。なんかもうそうだね、もう後半のコーラス部分はハモリというよりかはもうなんか一人一人みんなメインですみたいな強さで歌えたかな、うん、あーね、なんかコーラスクワイアみたいな感じですよね。もうなんかハモらせるというよりかはみんながみんなパートがあって歌ったことによってもアンサンブル的に結果ハモってましたみたいな強さを感じたね。確かに後半のハーモニーはね、うん、すごいあれかっこいいと思うよ、うん、まあね、それゆえにやっぱ難しいんですよね、うん、この曲歌うのは。あ、なんかね難しかったね案外ね。大抵、うん、あんたの曲は歌うのが難しい。いや、どうなんだろう実際。俺ストレートにメロディー作ってるつもりではあるんだけどね。逆に難しいのかそっちの方が。まあ我々もね頑張って歌っておりますのでね、はい、ぜひ先ほどのおすすめポイントなども含めてこの楽曲を聴いていただけたらと思います。はい、はい、そして今回も曲名に込められた思いなんかをお伺いできたらと。はい、タイトル改めてどうですか？はい、私はきっと、はい、という、うん、曲名に今回なりましたが、はいはいはい、うん、これ最後につけたんですか？曲ができてから。これそれがね、うん、明確なタイミングをあんま覚えてなくて、うん、あの実はね、うん、B メロの唯一の英語の、うん、英語の詩があると思うんだけど、それが私はきっとっていう意味なんだけどさ、なんかねそこのメロディーと歌詞すごいパッて出てきたの。なるほどね。そう、もう他のところめっちゃ悩んでめっちゃ悩んで書いて、ワンテイク目投げたらマロピからもっとなんか深い言葉が欲しいですみたいな言われて、もっと深くいくかと思って、うん、うわめっちゃ悩むって思ってたんだけど、うんうん、でかなり書き直したけど、 そこの B メロの、うん、その英語の部分、うん、だけは最後までこれは絶対これだっていうのがなんかずっと残ってて、あ、もう括弧としてそこにあったわけだ。まああれ I am that だと私は that だもんね。 I am that そうですね、私は that で私は きっとか that は手話が入るかどうか、ね、まあ、確かに字も似てますからね、はい、そうですね。なるほどね、そうだね、だからこれだなっていうね。でやっぱ曲作ってって、うん、最初さっき言ったけど孤独がテーマであったけれども、うんうん、なんかどんどんね生と死とか、うん、あのそれぞれの幸せとか、うんうん、それこそ愛と孤独とか、うんうんうん、いろんな狭間にどんどん俺の気持ちが陥ってった。落ちた、落ちたんだ。さっき言ってたもんね、落ちて戻れなくなるって言ってたもんね。そうそうそう今も戻ってきてない、そう、ね、もしかして。まだ戻ってきてない。いやでもね、だいぶあのレコーディングして戻れましたね、うん、あ、そう、はい、俺らが戻したんだじゃん。よかった、なんかよくわかんないけど感謝して、まあ、よくわかんないけどね、言ってることは結局よくわかんないんだけど、まあ、戻ってこれたってことでなら大丈夫です。ありがとうございます。あの曲が最終的に、うん、歌詞見てもらうと分かるけど、うん、どんどんやっぱね羽ばたいていく、もう空にもう遠く彼方に、うんうん、羽ばたいていく。なんかオープニングのザットさんの込めた気持ちとやっぱ若干似てますけど、うんうん、やっぱ希望に向かっていっている感覚はどっかにやっぱあって、うん、そっちの方にやっぱ進んでったね、歌詞書いてって、うん、そう、サウンド感ももちろん、うんうん、いいですね。そうそうそう、うん、そんな感じです、はい、なるほどなるほど、はい、なるほど、いろんな気持ちが込められてるんですね。ありがたいことです。それでは
今回も最後になりますが、皆様一人ずつ聞いてくださっている方に一言お願いします。はい、ラムソワーズのヒロムです。そうですね、まあかなり、まあ、本人も言ってましたけど、すごく皆様それぞれに解釈を委ねる形の曲になっているなと僕も思いますし、きっと皆さんゲームをプレイした後に、エンディング前にたどり着いた方が最終的に聴くっていうことが多い曲だと思いますので、まあ、その辺もさっき話してる中にも出てきましたけど、ゲームの解釈とあと終わった後の余韻みたいなものを、まあ、曲も通してゲームも通していろいろ皆さん感じていただけたら何よりだなと思っております。かなり、まあ、サウンド的にも広がりがあるし、いろいろ込み入ったこともしている曲ですので、まあ、そういうところも皆様ぜひぜひ注目して聴いていただいて、いろいろ楽しんでいただければなと思っております。そのところですかね。どうもありがとうございました。ヒロムでした。はい、ザットでございます。今回エンディングの私はきっと、実は歌い出しがね僕なんですけど、かけちゃんの書くバラードはですね、あの共通して地声からこう裏声にこうスイッチするところ、まあ、ちょっと技術的な話なんですけど、結構ね僕の気持ちいいところでこうスイッチするんですよ。なんであの歌うキーというか、そのキーがすごくねバチッとハマった曲の一つでありますね今回もね。なのであのサビだったりとか A メロの歌いで静かなところとかね、とてもこういろんな歌い方ができる、あのこの歌い方しかできないではなくて、こうやって歌ったらこう伝わるよねみたいな、いろんな歌い方がある中で、まあ、今回製品に落とし込むんだったらこういう形かなっていうのをみんなでね話し合いながら歌い方を決めて、いい音源ができたかなと思っております。そしてね、先ほどかけちゃんからもあったけど、まあ、エンディングに向けてのハーモニーだったりとか、まあ、あれも実はね、メンバーみんなでマイクにバラバラではなくてね、メンバーみんなでマイクに立ってせーのでちょっとコーラスを厚めにしてみようかみたいな、なんで4人しかいないけど、まあ、50人ぐらい規模いけないみたいな冗談で言いながらも、まあ、そういうちょっと厚みを作ってみたりとか、まあ、今回その録音制作の段階でもですね、とても楽しく歌取りをすることができました。まあ、エンディングを飾るということで、とても静かな曲だけど後半に向けて熱くなっていく、すごい気持ちの熱くなるバラードだと思いますので、なんかゲームをプレイした後に聴いて心をたぎらせていただけたらなと思っております。はい、以上ザットでございました。はい、ラムソワーズ、かけりねです。今回私はきっとというエンディングテーマ、作らせていただきました。この曲に込めた思いは本当にもう深い深い気持ちが込められてはいるんですけど、なんかねこうまだまだ自分自身もこの曲にこう込めたものというか、産んでひとまず形にはしたけど、もっとなんかこう自分自身もこの曲に今後浸っていく、またはライブで歌っていく中で自分にすらも気づいていない感情とかにもなんかこうまた巡り合えるような感じがしているというか、ワクワクしていますね。これからまたライブとかで歌えるタイミングとかを、はい。先ほどから、何回か言っているんですけど、こう拓陽さんの作品に関わらせていただく中で、ワードチョイスとかメロディーの選び方みたいなものが自分の中で自分自身も気づいていないところをこう新しく気づかせていただけてるような感覚もあって、もうすごくすごく楽しいです。はい、これからもまた未知なる、挑戦とか、自分に巡り合えるような感じがしています。今後もいい曲書いていきたいなと思っているので、ぜひこれからも応援よろしくお願いします。以上です。かけりねでした。はい、歌れんです。今回私はきっとという曲、かけさんが書いた楽曲歌わせていただきました。大変壮大でドラマチックなバラードと、一回聴けば、そう思ってしまうかもしれないんですけれども、本人も言っていたように、
当時彼が作った時に、大変いろんな感情だとか、気持ちだとかそういうものがたくさんこもった楽曲になっていると思います。きっと死生観だとか、対極にあるような、いろんな心情みたいなものがたくさん詰まった曲なのかなと、思っております。やっぱ歌ってる身としても割と表現するのが大変だった部分などもあるんですけれども、そういうところも含めて、この楽曲に、寄り添えるような、歌い方にできたんじゃないかなと、自負しております。本人がタイトルをつけるときに、ちょっと気持ちが語れないというふうに言っていましたけれども、この曲はきっとゲームのエンディングとしてというのはもちろんですけれども、きっとこの先、皆さんの、人生だとか、ライフスタイルに寄り添える、そんな楽曲になっているんじゃないかなと思います。いろんなことに迷った時だとか、自分の気持ちが乱れてしまっている時に、この曲がきっと助けになればいいなと、僕自身も歌ってて思いましたので、皆さんもそういったものが、ゲームのエンディング以外にも、何か通じるものがあればなと思います。それももちろん含めてですが、ゲームのエンディングテーマとしても、とてもいい曲になっていると思いますので、改めて作品と一緒に楽しんでいただければと思います。それではありがとうございました。うたれんでした。今回は貴重なお時間をいただきありがとうございました。というわけで、大井川守の突撃取材、楽しんでくれたか妹たちよ。今後も体当たり取材で頑張るので、高価新聞社および大井川守をよろしくお願いします。